聞こえとるかな？聞こえとる。ね。よし。そしたら、中3のシリウス、ページで言うと、28ページの因数分解、っていうページ、解説していきます。で、因数分解のね、やり方、いっぱい公式あるんですけど、基本的にはね、積の形に直すっていうのが、えー基本になってます。で、例えば、ここの Q 見てもらうと、分配法則や乗法公式の、右辺と左辺を入れ替えた形について考えてみようって、書いてありますが、ここの、一応復習だけど、こういう1とか a とか、x2 乗とかマイナス 2ax みたいなやつは、単項式。で、単項式同士で、いっぱい繋がっとるようなやつを、多項式と、言ったと思います。で、その多項式を、積の形にね、うまいこと持ってこうっていうのが、因数分解です。で、実際ね、見てみると、例えば、ここかな。AB 足す AC が、A 倍の、括弧 B 足す C って、なっとると思うんですけど、これは普通に、え共通因数のね、A でくくってあげたような形になってます。で、えーっと、ここの下のやつも、x2 乗足す、括弧 a 足す b の、x 足す ab っていうのが、隣の x 足す a と x-b っていうような、二つのね、これで言うと、多項式の積に、なります。で、覚えなあかんのはこれですね。こいつ、覚えましょう。これ因数分解っていうやつです。因数分解っていうのは、因数、要は掛け算の形に直すよ。何かかける何とかみたいな形に、直すことで、なんで因数分解するのっていう話は、後々ね、二次方程式とか、解くときに、必要になってきます。で、覚えなあかん公式、ここにもう4つ書いてあるけど、これと、これと、これかな。一応これも因数分解っていう風な形に入るけど、AB たす AC をこの共通因数の A でくくるっていうのは、ここの A のところが単項式。で、こっちの A たす B っていうところが多項式になっています。多項式かける単項式の因数分解。あんま深く考えなくていいです。ただの共通因数でくくって、結局これも積の形になってるね。積の形に A かける括弧 B 足す C みたいな感じで。例えばこれが0になるときってどんなのよっていうときは、例えば A が0になるか、B 足す C っていうのが0になるかっていうような感じで、この先二次方程式を、解いていくことになります。で、この下も、こっち側、二次方程式に、なっとるものを、隣みたいに多項式かける多項式の形にしてあげることで、例えばじゃあこれがイコール0になるような、瞬間なんですかっていうときは、x たす a っていうのが、0、または x たす b っていうのが0になるっていうような感じで、この先解いていきます。はい。で、1番目の公式これかな。で、ここが2番目。で、2番目の公式は、ここの真ん中が、x2 乗プラス 2ax プラス a の2乗っていうのが x たす a の2乗になるよっていうような、公式。で、その下のやつは、そこの符号が、プラスマイナス入れ替わったものになってます。どこかっていうと、x たす a の2乗っていうところは、
こっちのプラス 2ax っていうところと、ここのプラスがね、一致してます。逆に、下の x-a の2乗っていうところは、お隣のところのマイナス 2ax っていうここのマイナスと、一致してます。で、最初ね、この文字だけ言われても、まあ、ピンとこんと思うんで、後でまあ問題解いて、これがこれになりますっていうのを、まあ、やってってね、覚えていきましょう。で、一番大事なやつ。この3番目のやつね。これは、日本語で、和とさの積は、二乗の差っていうような、公式、名前決まってます。昔からね、ずっと。で、和と差の積っていうのは、x たす a と、x-a。要は、同じものの和と同じものの差をかけた積っていうのは、x の2乗引く a の2乗みたいな感じで、2乗の差になるよっていうような、これも公式です。で、この3つ、プラス、あと上の、分配法則やったり、共通因数でくくるっていうような話で、問題いっぱい解いていきます。はい。で、まあ、この下にね、因数分解どうこうって書いてあるんですけど、因数分解っていうのはまあ何も難しくなくて、ただただね、因数に分解しますよ。もっと言うと、掛け算の形に分解しますよ。なんか掛け算の形に因数っていうのがまあ掛け算っていう、掛け算の形だよっていう。で、因数分解の逆のことを、まあ、展開って言います。で、この因数分解と展開のね、関係は常に頭の中でね、これ因数分解したら、こっちになるし、逆に、例えば、AB たす AC っていうのを因数分解すると、これは共通因数でくくって、A でくくって、過去 B たす C になるけど、こっち側の A 過去 B たす C っていうのを今度展開すると、こっち側に戻るよねっていう、表裏一体の関係になってます。同じように、さっきの、和と差の積のね、関係も、x たす a と x-a っていうのの積、展開すると、ここに、かけてあげて、x の2乗マイナス ax と、今度は、こっちにしようかな。ax とマイナス a の2乗ってなって、足す ax マイナス a の2乗で、残るのはやっぱ x-a の2乗になって、ちゃんと、両方行ったり来たり戻るようになってます。はい。ってことでね、下にまあ例題があるんで見てみると、例えば、括弧1番、4x の3乗マイナス 2x2 乗をプラス 8x を因数分解してくださいっていうときに、まず確認するのは、共通因数でくくれないかなっていうのをまず考えます。ここにね、共通した因数がないかどうかを調べます。で、今回で言うと、1個はね、2っていうのがあるね。4と2と8やったら、全部で2でくくれるよね。だから1個は2でくくれて、あと、x の3乗と、x の2乗と x やから、x っていう因数まあ、X っていうやつでも、くくることができるよね。ってことで、4x の3乗とマイナス 2x の2乗と 8x っていうのを 2x っていうので全部でくくってあげると中身が 2x2 乗マイナス x、プラス4っていうふうに、一回積の形で表せるかな。単項式と多項式。で、次に、じゃあ、ここの 2x2 乗マイナス x プラス4っていうのって、まだ因数分解できるかなっていうのをちゃんと、チェックしないと、まあ、いけません。まだ因数分解できるっていう。で、チェックするときに、じゃチェックの仕方書いてない。で、一応、チェックの時に必要なので言うと、後から習うやつで言うと、解の公式っていうやつで、一応ここをね、
二次方程式なんで、解の公式っていうのが、後から出てきて、これでもね、チェックすることができます。でも、中学生で習う、因数分解やと、上のさっき言ったここかなここの公式の形になっとるようなやつでしか、基本因数分解できんようになっとるんで、今回ね、上の形には当てはまらんから、これ以上因数分解できんくて、答えは 2x かっこ 2x の2乗マイナス x プラス4っていうので、正解っていう風になります。はい。で、同じようにじゃあ次、x の2乗マイナス 4y2 乗っていうのは、これは、x の2乗引く 2y の2乗っていうような、さっきのワット差の積は2乗の差っていう、一番最後のね、公式が使えるんで、こうね、下に書いてあるけど、x の2乗引くマイナス 2y の2乗っていうふうに見て、足し算と引き算の積に書き換えれるよっていうふうな感じで因数分解できるって感じです。はい。ということで、じゃあ、お隣さん、問題やってみましょう。1番目。もし、見ながらやる人は一回動画を止めて、やってみてください。じゃあ、解説していきます。1番目、3a かっこ 2a マイナス四角っていうのが、なんか引くマイナス 9ab になりますってなってるね。そしたら、最初、これは分配して、元に戻っとる、ね、因数分解してあるもんから、展開して、ちょっと数を調べてくださいっていうような話です。展開ね。展開。そしたら、最初の四角、1個下の四角に入るのは 3a たす、3a×2a の掛け算だから、3が6の 6a の2乗が入ると。で、なんか 3a かける最初の手前の四角に、掛け算して出てくるのがマイナス 9ab。もっと言って 9ab が出てくるってことは、ここの中身は 3b じゃないと、ダメかな。3a かける 3b で、もっと言うと 3a かけるマイナス 3b でマイナス 9ab っていうのが出てくるから答えは 3b と 6a 乗。はい、次。はい、過去2番。今度は、マイナス xy っていうのを、分配、展開したときに、どうなりますかって話だけど、最初、下のところは 6x の2乗 y2 乗っていうので、マイナスが取れて6になって、x と y が2つずつ、1つずつ増えとるから、入れてあげなあかんのは、マイナスの 6xy かな。マイナス6の xy。で、その後ろに入れるのは、マイナス xy かける 4y やから、マイナスの 4xy の2乗、はい、っていう感じ。はい。どれか。ちょっと答えチェックしようかな。ので、3b と 6a2 乗、マイナス 6xy、4xy2 乗。OK。はい。じゃあ次3番目。今度は、何かを分配して、展開して 6xy とマイナス 4y2 乗が出てくると。で、最初はね、3x で、そこから 6xy になっとるってことは、2かかっとるのと、あと y がかかっとるから、2y かな。2y。で、同じように後ろもチェックしてあげると、2y かけるマイナス 2y やから、マイナス 4y2 乗でちゃんと合っとるね。こっちのお尻も合っとるから、答えは 2y。はい。次。今度は、なんだこれ、すごい長いな。ここに、多項式を、入れてくださいっていうような、問題かな。で、2xy が、単項式が3つ、分配されてる数が3つあるから、ここも、イメージで言うと何かと何かみたいな、こんな3つの式になっとるっていうような状況で、最初の手前のとこ、2xy から 4x2 乗 y になっとるってことは、
2x かかっとるし、最初は 2x やね。ってことで、消し消ししてあげて、最初はこれ 2x、2x。で、次はっていうと、よいしょ。ちょっと消すけど、今度は 2xy からマイナス 6y、6xy 乗か。ってことで、マイナス3と y がかかっとるから、ここはプラスじゃなくてマイナス面ね。マイナスの 3y。最後は 2xy がそのまま 2xy になっとるってことは、プラスの1ってことだよね。ってことで、2x マイナス 3y プラス1っていうのが正解になります。はい。次。2番目。じゃあ今度、逆やね。展開してあるもんから、因数分解してください。こっちの逆向き。展開じゃない逆向きが因数分解です。で、そしたらこれは、和と差の積は2乗の差の公式。x っていうのの2乗。引く、これは4の2乗やね。で、2乗の数っていうのはちゃんと覚えといてほしいんだけど、1の2乗っていうのは、これは1やし、2の2乗っていうのは4やし、3の2乗っていうのはこれ9やしっていうのを、まあ、最低15ぐらいまでね、225なんやけど、この辺まではね、覚えておくことを、まあ、お勧めします。てか、覚えてないと、後差の積は2乗の差の時にね、2乗の数が気づけんっていうのは結構、きついんで、ちゃんと覚えておきましょう。ってことで、x の2乗引く4の2乗を引いたやつ。ってことは、ここに入るのは4ってことでね、4、4です。x 足す4と x 引く4が入ります。はい、次。同じように、じゃあ、x 足すなんとか、x 引くなんとか、入るやつは同じだね。x の2乗引く 3y っていうのの2乗。なんで、答えは 3y。3y と 3y。はい、次。今度。後ろはね、b 足す b 引く b やから、下マイナス b の2乗になっとって、4x の2乗っていうのは 2x の2乗引く b の2乗。和と差の積は2乗の差。ってことで入るのは 2x。2x。はい。で、次。4x 足すなんとか、かける、4なんとか引く、なんとか。が16の2乗マイナス25。で、こういうふうにね、16っていうのは4の2乗やから、4x の2乗引く5の2乗みたいな形になっとって、こことここが一緒やね。っていうことで答えは5と 4x と5。はい。ということです。はい。ね。まあ、最初はね、慣れんかもしれんけど、まあ結構ね、問題いっぱいあって、ああ、これや、この方式や、っていうので慣れていくしかないんで、まあコツコツね、ちゃんと計算やっていってください。やればやるだけね、その分気づけるようになって、ちゃんとできるようになるんで、まあこの公式ね、見てもいいんで、ちゃんとしっかりやってください。はい。ということで、じゃあ、チェック B のところ、サクサクっとまあ解説していきます。因数分解してくださいなんで、共通因数まずないかなっていうのを確認します。共通因数、x があるんで、x でくくってあげましょう。答えは、x の a 足す b。ことで、これ x の a 足す b が正解。はい、次。はい。ax2 乗マイナス axy。で、共通因数は ax やから、ax でくくって、x 引く、ax でくくると y かな。ということで、ax 括弧 x 引く y。x、x 引く y。はい。次、3番目。4a2 乗マイナス 6a。共通因数は 2a かな。2a でくくって、2a 残る。2a×2a で 4a 以上やからね。で、マイナスの3。これで 2a× マイナス3でマイナス 6a で戻ってくるから答えは、2a の 2a マイナス3。はい。次。はい、次こっち。はい。で、今度は、これは、ちょっと大事やけど、あ、違う。危ない。x の3乗になってる。ってことで、一回
x でくくってあげようかな。因数、共通因数 x なのでね。x の2乗マイナス 2x マイナス4。はい。で、ここの部分って、じゃあまだ因数分解できるかなって話なんやけど、これ、お尻のここがマイナス4なんやね。ここのマイナス。ここがプラスやったら、さっきのね、こっち側にある3、4番目かな。こいつの公式でいけるんやけど、今回これ以上いけなさそうやね。ってことで、このままで OK。x の2乗マイナス 2x マイナス4。はい。な。よし。っていう感じで、騙されんようにいきましょう。はい、次、共通因数の a でくくって、a の2乗プラスの 5a マイナス1。はい、答えは、そのまま a の の2乗プラスの 5a マイナス1。はい、次、6番。今度も、これは共通因数は2と a があるんで、2a で1回くくりましょう。2a の a の2乗。a と2が減るからね。で、4a の2乗やから残るのは2の a。で、最後はマイナス1。はい。で、これも、ここね、プラスの1やったら、本当はもう一回因数分解できるけど、まあ、できません。ってことで答えは、そのまま 2a の a の2乗プラスの 2a マイナス1。はい。はい、次。今度は3と x でくくるかな。そしたら 3x の3の x の2乗マイナス 3x プラスの4。3、4、12x。で、3、3、4でもう共通因数もくくれんし、因数分解もできなさそうやね。ってことで答えはこのままかな。3x の 3x の2乗マイナス 3x プラスの4。うん、はい、次。8番目。はい。3x2 乗 y マイナス xy2 乗プラス 5xy。xy が共通因数やから、一回 xy でくくってあげると。xy でくくると3と x 残る、y が残る、5が残る。はい。でも 3x-y プラス5はもう因数分解できんから答えは xy の 3x-y プラスの5。はい。で、次。今度、和と差の積は2乗の差ってやつね。これは一番最後の5番目の公式やったね。計算するとこれは、x っていうのの2乗引く7の2乗っていう形になってるから、この x と7を足したやつと x と7引いたやつが因数分解で積になります。なんで、x 足す7と x 引く7が答えになる。x 足す7と x 引く7。はい。因数分解完了。はい、次。同じように、和と差の積で、a っていうのの2乗引く8っていうのの2乗やね。64は8波64やから、因数分解すると、a 足す8と a 引く8。はい。a 足す8と a 引く8。はい。次、1個問題飛ばしとうと。9番。AB でくくろうか。2でもくくれるね、共通因数。2倍の AB でくくって、2A とマイナスの、B と、あとは4かな。これでちょうど綺麗に、元に戻るかな。展開すると。ってことで答えは 2AB の 2A マイナス B プラス4。はい。その下。これも和と差の積。x の2乗引く 3y の2乗。ってことで答えは、x 足す 3y と x 引く 3y。答え、x 足す 3y と x 引く 3y。はい。はい、どんどんいくよ。はい、次、13番。a の2乗マイナス 36b2 乗やけど、これも a っていうのの2乗と、6b の2乗っていうのの引き算。2乗の引き算。だから、因数分解すると、a 足す 6b と a 引く 6b。はい。ということで、a 足す 6b、a 引く 6b。はい。答えこんだけ。はい、次。
9a の2乗マイナス4。これも 3a の2乗引く2の2乗。だから、因数分解すると 3a 足す2と 3a 引く2。ということで答えは 3a 足す2と 3a 引く2。はい。OK かな。はい、次。16x2 乗マイナス 25y2 乗を、これも 4x っていうのの2乗引く 5y っていうのの2乗。よし、因数分解すると 4x 足す 5y。4x 引く 5y。4x 足す 5y の 4x 引く 5y。はい。ということで、だいたいざーっと言ったけど、どうかな。で、まあ最初はね、慣れんと思うんで、まあ結構ね、時間かかると思うけど、まあ数やればやるほどね、解けるようになっていきます。はい。ということで、じゃあ、隣のページいきます。はい。そしたら次は、次の3つの項でできた式はどの乗法公式を用いると因数分解できるか考えてみようなんやけど、うん。この、結局ね、もう練習あるのみなんやけど、基本的には、1番か2番って書いてあるね。この下の2つのどっちかで、因数分解。これが結構まあ因数分解のメインの、やり方になってきます。で、まあこれは練習あるのみなんやけど、一応言うと、この最初のね、1番の因数分解の公式。因数分解っていうのは、この形からこっちに戻すっていう、やつが因数分解なんやけど、a たす b の x。で、後ろは足す a 足す b になっとって、ここの足してなんとか。で、かけてなんとかっていうような数が見つかると、これで因数分解できる。で、もっとね、わかりやすいの。2番の方がわかりやすいかな。x 足す a の2乗とか、x 引く a の2乗っていうのは、この A の2乗、後ろがね、必ずなんか2乗の形、例えば36とか、7749とか、49みたいな2乗の数になっとって、かつ、その2乗する前の元のね、数、例えば 7×7 で49やったら、ここが例えば、49とかやったら、これは7の2乗やから、ここがね、14とかやと 2×7 でこの形で因数分解できますよ。みたいな感じで、因数分解するかな。で、上の問題じゃあ見てあげると、この括弧1番っていうのは、9っていうのが、まずこれ2乗の数やから、3の2乗やよね。で、6っていう、このマイナス6っていうのは、マイナス 2×3 で、ちょうどこの公式のこの3と3っていうのが合わさるから、これは x 引くね。ここがマイナスやから x 引く3の2乗っていう風に因数分解できる。ちなみに、まあ、x-3 の2乗っていうのは、まあ、簡単に言うと、x-3×x-3 っていうことやからね。間違えんようにね。はい。で、その次、お隣のところは、じゃあこれは1番の公式のやつをうまいこと使うんやけど、ここの6っていうのが2乗の数じゃないから、じゃあそういう時に足して5、かけて6、ってなるような数って、何かなって考えたときに、一番簡単なのは、この後ろの6っていうのをかけて6になるような数のペアって何があるかなっていうのをチェックするといいです。例えば、1×6 って OK やね。で、2×3 も OK やね。なんなら、マイナス 1× マイナス6とかも OK やし、マイナス 2× マイナス3とかも OK やよね。ってことで、数を上げると実はこの4パターンしかなくて、例えばじゃあこの真ん中ね、足して5になるのって何ですかって言われたら、例えば 1×6 のやつやと、これは7になるし、2×3 やと5になるし、
マイナス1とマイナス6足すとマイナス7になるし、マイナス 2× マイナス3のやつは足してマイナス5になるから、今回で言うと、合っとるパターンはプラスの5やから、プラスの5ってことは、このパターンやね。この 2×3 のパターンで因数分解すればいいんだなってなって、因数分解すると、x 足す2と x 足す3になります。で、これ、まあ結構最初慣れるのはね、すごい大変やと思うから、もしね、答えに自信なかったら、一回ね、分配してみてください。分配。こういうふうにね、x の2乗、プラス 3x、プラスの 2x、プラスの6ってちゃんと元に戻るね。ってことで合っとるなっていうふうに、わかります。はい。じゃあ3番目はっていうと、これも同じようにね、マイナス6かけてマイナス6。今回2乗の数じゃないから、2の公式っていうのはこれ使えん。じゃあ1の公式で、行こうってなるんやけど、かけてマイナス6っていうのは何があるかっていうと、1かけるマイナス6。2かけるマイナス3。マイナス1かける6。マイナス2かける3。この4パターンかな。マイナスがつくと。どっち側サイドにマイナスをつけようかなっていう話で、で、おまけに足してマイナス1になるような数どれですかっていうと、1と6、1とマイナス6足すと、これマイナス5。2とマイナス3足すと、これマイナス1やね。で、1とマイナス1と6やったら、これは5。マイナス2と3やったら、これは1。ってことで、合うやつどれかなって見ると、これになる。ってことで、因数分解すると、2とマイナス3のペアってことやから、ちょっと下に書くけど、因数分解すると、x 足す2と x-3 っていうのに因数分解できますよ。っていう感じです。結構ね、この1番のね、公式が結構難しいと思うけど、まずね、一回お尻の数が2乗の数かどうかね、最初の1番みたいにチェックしてあげて、で、その後ダメやったら、じゃあ、かけて6になるようなパターンって何かな。例えば、1×6OK、2×3OK、マイナス1、マイナス 6OK、マイナス2、マイナス 3OK。4パターンあると。そしたら、それが真ん中、足して5になるような数って何ですかっていうのを全部ね、足してあげて、2と3で5になるなっていう。慣れてくるとね、こんなことせんくても、解けるようになります。考え方としては、これが一番大事です。はい。ということで、じゃあ、そんな感じで、下の方は同じような話が載っとるんで、ちょっと例題に行こうかな。じゃあ、ちょっとチェックポイントやけど、まず、括弧1番、因数分解してくださいやけど、まず、お尻の数が2乗の数かどうかチェックすると、16はこれは4の2乗やから、2乗の公式が使えるね。おまけにこの8っていうのは 2×4 やから、ちょうどここの数と合っとるね。ってことで、x たす4の2乗ってすぐ因数分解できると。はい。その隣。今度は、じゃあ、16っていうのは、これは4の2乗やね。4の2乗やから、じゃあまた2乗の公式使えるやんって思うけど、マイナス10になっとって、マイナス10っていうのはマイナス 2×5 なんやね。ってなって、この4っていう数字がどう頑張っても出てこんわけよね。ってことは、じゃあ、これは2番の公式は×で、1番の公式で考えなあかんってことだよね。そしたら、じゃあ、足してマイナス10になるっていうようなペアって、16の積で何があるかっていうと、1×16 とか、マイナス 1× マイナス16とか、あとは 2×8 とマイナス 2× マイナス8。あとは4×4。マイナス4×マイナス4っていうのもあるけど、もう今ね、上げとる中で、マイナス10になるようなやつは、ここやね、マイナス 2× マイナス8やから、じゃあ因数分解するとこれは、x-2 と x-8 になると。ね、お尻の2乗の数やったとしても、2番の公式使えんときあるんで、そういうときはね、1番で
また16やったら 1×16、マイナス 1× マイナス16、2×8、マイナス 2× マイナス8、4×4、マイナス 4× マイナス4で、どれが足してマイナス10になるかっていうのをチェックしてあげると、パッて出ます。慣れてくるとね、マイナス2とマイナス8でできるなっていうふうに頭がね、できていきます。はい。ということで、じゃあ、同じようにやってあげると、これは4の2乗やけど、マイナス15っていうのはマイナス3かける、マイナス5かけるマイナス3でもいいけど、マイナス3かけるマイナス5みたいな感じで、かけて15の数でね、4が出てこんから、じゃあ、なんか違うね、足し算、足してマイナス15になるような数を探してあげなあかんと。で、だいたいこのお尻の数が近いときは、この 1×16 とかがすごい怪しい。なんでかっていうと、16-1で15ができるわけやから、他に16やと、2×8 ってやっても、8-2で6。8かける8じゃないか。マイナス2でも、どちらにしろ15っていうのが出てこんよね。ってことで、マイナス15になるためには、マイナス16かける1っていうやつに因数分解してあげるといいから、答えは x-16 と x 足す1。はい。ということで、答えは同じように合っとると。はい。こんな感じで、やっていきます。で、おさらいやけど、このね、因数分解のね、公式って書いてあるんやけど、絶対覚えるやつ。これ。あとは、ここ。これ、分配法則。共通因数って書いておこうかな。1番目、2番目、3番目、4番目。1番目はこれは共通因数かな。2番目はこれは和と差の積やね。で、3番目はこれはなんとかの2乗っていう形。4番目はこれは足し算のやつね。足してなんとか、かけてなんとかっていうような形。この4つをうまいこと使って因数分解していきます。最初は慣れんと思うけどね、ゆっくりやっていっぱい間違えてね、何度も何度もやればできるようになります。はい。ということで、括弧1番。x 足す何かの2乗っていうのが x2 乗足すなんとか x かける36やけど、これはね、2乗の数になっとるんで、ここの6の2乗っていう、これの6を入れてあげれば元に戻ります。で、中身のここに関しては、x2 乗を 2ax みたいな感じで2倍せなあかんから、6に12だね。12。はい。次。x 引く、なんとかの2乗が、x の2乗マイナス 2x。マイナス 2x になるってことは、ここが1やったってことでね。2倍して、マイナス2になるってことは、マイナス1のはずやから、最後は1。はい、次。x 足すなんとかと x 足す6したときに、後ろがね、12になっとると。しかも、おまけにプラスの12。で、プラスのなんとかとプラスのなんとかをかけて12になるってことは、ここは2しかありえんよね。で、こういう足し算の場合は、さっきも言ったけど、足してなんとか、かけてなんとかの形よね。だから、x 足す2、x 足す6っていうのが展開すると、x の2乗プラス 8x プラス12になると。はい。次。x-3 と x- なんとか。で、x の2乗マイナス 8x ってことは、足して、マイナス8になるってことは、マイナス3とマイナス何足せばいいかっていうと、マイナス5やから、ここにはマイナス5が入る。で、最後は、マイナス3とマイナス5の積になるから、マイナス3かけるマイナス5で3を15、15。はい。で、次。3番目。x 引くなんとかと x 足す2の掛け算。で、x の2乗マイナスのなんとかとマイナスの8。で、こうね、かけてマイナス8になって、片側の掛け算が2ってことは、ここは4じゃないとダメよね。マイナス4とマイナス
プラスの2の積。x-4 と x 足す2の、掛け算の形から展開すると、真ん中は足すから、マイナス4足すマイナス2。マイナス4足すマイナス、プラスの2か。プラスの2で、答えは 2x。はい、次。x 足す4と x 引くなんとかっていう因数分解から、下の x の2乗マイナスのなんとかの24。で、24って書いてあるけど、かけるときに、かけて24で、その片側のね、かけるやつが4ってことは、4、6、24やし、6やね。6、4、24。で、真ん中は足して、プラスの4とマイナス6足して、マイナス2。ということで、x の2乗マイナス 2x マイナス24。はい。次。今度は、じゃあ因数分解してくださいよけど、まず因数分解、お尻の形ね、2の2乗で、かつ4っていうのは 2×2 やから、これはそのまま x 足す2の2乗。はい。公式。これも25っていうのは5の2乗で、10っていうのも 2×5 っていう掛け算になっとって、公式で a 足す5の2乗。はい。次。3番目。36っていうのも6の2乗。12っていうのは 2×6 で、ちゃんとこの同じ数が出てくるから、公式使って x 足す6の2乗。はい、次下。4番。a の2乗マイナス 14a プラス49。49っていうのは7の2乗。マイナスついとる 2×7 やから、a 引く7の2乗。はい。次。ね、1っていうのは1の2乗。1は2乗しても1やから、マイナス 2×1 になっとって、ちゃんと合っとるね。ってことで、a-1 の2乗。はい。次、6番目。今度は、y が出てきとるけど、まあ、あんま気にせんくていいです。3y の2乗っていう形になっとって、これはマイナス 2×3y って、同じ 3y がちゃんと出てきとるね。ってことで、x-3y の2乗。はい。次、7番目。これは足してなんとか、かけてなんとかのパターンかな。そしたら、こことここをチェックするよ。足して7でかけて10ってことは、10の掛け算としては、まあ、1×10 とか 2×5 とかいっぱいあるけど、まあ、あとマイナスついてるのもあるけど、プラスの7になるためには、2と5じゃないとダメかな。この2と5のペアを選んであげればいいから、x 足す2と x 足す5。はい。はい、次、8番目。x の2乗プラス 9x プラス8。で、ここもね、慣れてきたらこれ 8×1 やなってなって、ちょうどこれでね、足して9になるよね。ってことで、x 足す8と x 足す1。次、x の2乗、間違えた。かけて8の足して6。足して6になるためには、かける8のペアの中で 1×8 とかダメやね。2×4 が良さそうやね。2と4やとちょうど6ができるから、x 足す2と x 足す、4。はい。ということで、x 足す2と x 足す4になると。はい、次。10番。x の2乗マイナス 11x プラス10。で、これも近い数やね。なんかさっきちょろっと喋ったけど、近い数ってことは 10×1 みたいなやつが、結構可能性としてあるっていうので、10と1でちょうど足すと11で、マイナスにならなあかんってことは、x-10 と x-1 っていう、マイナス1、マイナス10っていうようなペアを作ってあげれば、ちょうど因数分解できるね。はい、次。11番、x の2乗マイナス 5x プラス6。で、これも、1と6で引き算すると、例えば、6-1で5ができる。やけど、プラスってことは、マイナス1とかマイナス6。1と6ってことで、足してもマイナス7になるから、このペアはダメなんよね。ってなると、じゃあ5になるようなペアってもう一個何かっていうと、2と5みたいな、2と3みたいなペアがあるね。2と3とマイナス2とマイナス3。これやと、かけても6になる。で、かつマイナス5になるのは、一番最後にやったこのマイナス2、マイナス3っていうペアやから、x-2、x-3。
が答えになると。はい。どんどんいくよ。はい、13番。x の2乗プラス 4x マイナス12。で、これも、1と12はダメやね。4で出てこなさそうやね。2と6と3と4とかっていうあたりで見るけど、プラスの4出てくるためには2と6をいじらなあかんかな。6-2とかにしてあげるといい？ 6 とマイナス2っていうペアね。ここがマイナスやからね。どっちかにかけなあかんから、計算すると、x 足す6と x-2。はい、次、14番。マイナス12で、ここが足してプラス1やから、4と3とかの引き算で良さそうかな。マイナス12やし。ってことで、4とマイナス3で、x 足す4と x-3。はい。x2 乗プラス x マイナス12。はい、OK。はい、次。x2 乗プラス 14x マイナス15。で、近い数やと、この大元の数の掛け算を疑ってください。1×15。で、かけて、マイナスをどっかにつけなあかんくて、プラスの14にするためには、マイナス1と15にすればいいね。ってことで、x 足す15と x-1。これちなみにね、掛け算の形だからこれ逆でもどっちでも大丈夫です。全部ね。はい。あと残り3問。14ってことは、まあ 2×7 かな。2×7 で、どっちかにね、マイナスをつけてあげなあかんくて、マイナス5にするためには、2× マイナス7にしてあげるといいね。ってことで、x 足す2、x 引く7。次。x2 乗マイナス 10x マイナス11。数が近かったら、この大元の数の掛け算の積を、疑いましょう。11×1 っていうののペアで、マイナスをどっちかにつけなあかんと。で、マイナス10にするためには、マイナス 11×1 にすればいいね。ってことで、x-11 の x 足す1。はい。最後。24はいっぱいあるね。2×12 もあれば、1×24 もあるし、3×8 もあるし、6×4 とかもあるね。で、この中のペアで、かつマイナスをつけて、マイナス5になるようなやつを探すけど、こいつじゃね。ここでね、差し引き5とかができるから、マイナス8と3とかでいいんじゃないかな。これ。ってことで、x-8、x 足す3。はい。ってことでね、1個忘れとった。危ない。12番。32やから、8×4 やとちょうど足すと12が出てくるかな。で、両方マイナスにしてあげればいいね。x-8 と x-4。はい。ということで、どうですかね。ちょうど、うまいこと、全部終わったけど。こんな感じでね、チェックする内容をチェックして、で、掛け算のパターン、どれがあるかなって最初チェックしてからやると、だんだん慣れてくるとね、もう見たことあるな、これ、とかってなって、サクサクって因数分解できるように、なります。なんで、最初は難しいかもしれんけど、ちゃんと、いっぱい計算するとね、上手くなるんで、ちゃんと頑張ってください。ということで、今日は以上になります。お疲れ様でした。